恐れながら殿に申し上げたき義がございます。妻の同席もお許し願いませんか。我らが死ぬ前に拙者に万人の首を取らせてくださりませ。何故じゃ。あの万人が殿に突き従うておるのはただ己の利を求めるがゆえのこと。またあいつが妻に向ける目つきが気に入りませぬ。安人がその方の妻の心を盗もうとしておると申すか。いかにも。マリコ殿がそれを許しておると、そう申すのか。万人の首をと申しましたが、妻の首をと申しておりません。わしの問いに答えよ。その通りであると思うなら、妻の首も即座に跳ねるのが筋である。申すことはあるか。私の命は夫の思うがままでござりまする。拙者は妻に過ちがあったと思うておりますね。ならば安心も責められまい。どう始末をつける。つまらぬことを申し上げました。何とぞご容赦を。そなたはどういう立場にあるのじゃ。私は殿にお仕えしております。決まってそう申すが、あの万人が絡むといつも物事の順序が曖昧になるよ。そのようなことはござりません。裏と表を使い分けるのはもうよさぬか。裏か表かじゃ。父の仇と戦うがわしの側におるのか、それとも万人の側におるのか、どちらかを選ぶのじゃ。殿、私は殿に心からの忠義を尽くしてまいりました。されどどうか死を待ちながら時を過ごすのは苦しみの川で溺れ続けることに似ております。今宵自害することを許しくださります。この子の深い人生から私を解き放ってくださります。